ってらっしゃい。皆様、ご入席賜り誠にありがとうございました。本日のこの後の予定をお知らせいたします。SL は松尾駅に10時35分に到着後、博多駅に向けて10時55分に出発し、12時に到着いたします。また、松尾駅においても10時10分から出発式を行いますので、ご参加いただければ幸いです。また、14時まで若狭駅前広場において、地元グルメコーナーを開いてぜひご堪能ください。また、本日14時から18時まで、若狭学園桜ホールにおいて、鉄道関係者による講演会、トークイベントが行われます。詳細につきましては、受付にてチラシを用意しておりますので、そちらにてご確認ください。多くの皆様のご参加をよろしくお願いします。